サーソボの紋章。サーソボは、ロシア連邦のリャザン州東部にある都市。メシチョラ定地の南東の縁にあり、岡川水系に属するモクシャー川の、左支流ウ川沿いに立つ。州都リャザンからは南東へ1 8 4キロメートル人口は3736人。1989年ソ連国勢調査では35,875人。 2006年の推計では29,568人。サソボの入り口にある看板サーソボの名は1642年の記録の中に書出している。17世紀前半、サーソボの村はシビルハンコクの末裔が治めるカシモフハンコクの一部であった。18世紀に入ると現在の首相にもロープの絵が描かれているように、ロープ製造が主な産業であった。 19世紀半ばになるとこの地方の交易の中心地となった。1893年に鉄道が開通すると、鉄道会社の所有地となった。1926年になり、市の地位を与えられている。サーソボには、農業機械や精密機器の工場がある。また繊維業や食品工業なども立地している。モスクワ・リャザンルザイフカシズラにを結ぶ鉄道がサーソボを通る。 モスクワからの距離は 381km。また、M5 幹線道路上のシャーツクとカシモフとを結ぶ地方道 R124 も通る。ありがとうございます。